はい、皆さんこんにちは、佐賀キャッツでございます。6時を回りました。はい、もう今日はね、朝からというか昨日からですね、このニュース関連がいっぱい流れてましてですね、なんかこういい話ではないんでね、こう読みたかないんですけどね、ここまで出てくるとですね、一つぐらい読まなあかんかなという感じで、これヤフーニュースに出てます HBC 北海道放送からの記事でしてですね、今朝8時53分に配信になって、もうすでに1605のコメントがついてますね。ロキソニンが切れてきた足痛いですやっぱりやったか、遭難の観光船元船長は実態証言、波があって出航をやめると社長はなんで出さないんだと叱責もと。まあ、ちょっと、まあ、長いですんで、ちょっと読んでいきましょうか。ところどころね、北海道の知床半島の沖合で遭難した観光船、2016年から5年間船長だった51歳の男性が運航会社の実態を証言しました。で、ついこの間まで船長やった人ですね。男性は2016年から5年間遭難した KAZUN、19トン、19トンしかないの。もう船長で、自分が船長の間は無事故だったが、経営者が変わった後の去年3月、契約を打ち切られたといいます。今回の遭難を聞いて、やっぱりか、です。やっぱりやったか、と、長い間、勤めていたけれど、去年3月で契約を解除された。人がそう入れ替えになって、今は教える人間がいない。一昨年7月に船舶免許を持つ3人が見習いで入り、そのうち1人が今回遭難した船長の豊田さん。去年6月に事故を起こしていて、船を上げて修理している状態を見たけど、船にある亜鉛板を一昨年のまま変えていなかった。これ変えるものなんですかね。これは毎年変えるもの。そう、これ米印ですね。亜鉛板は船体の腐食を防ぐために貼り付けるもので、船体の代わりに亜鉛板が腐食してくる役割。僕がいた時は事務所に長く勤めていた人がいたから、手直しもできていたし、手に負えなければ業者がやっていたけど、今見ている感じだと何もしていない。豊田さんは僕が行った最後の年の夏に雇用された。半年、甲板員、甲板員っていうんですかね、甲板員をやっていて、すぐ船長をやった。教えられるほど教えていないと思う。もう一隻の観光船カズ3の船長は、豊田さんはそこでそこそこ運転できるんじゃないかとは言っていた。けど結果的に何も教えることなく僕は去ってしまったけどね、と。漁船が引き返す中の出航だった。そんな時出てったん？うわぁ、その日の出航を決めるのは船長の権限。いい波か悪い波か判断できないうちは船長をやるべきじゃない。あの時数だけ出航していた。他の船も出ていれば助けてあげられたけど、天候次第で皆で今日は出航やめようと決めるけど、それぞれのコースによって出すこともある。客の奪い合いとはとかはない、そういくつものじゃあ観光船があるんでしょうね。でみんなで相談して、今日はやめとくかというふうに決めるんでしょうね。今の運航会社の社長は船のことも海のことも知らない。お金にだらしない人。言うてええやんか。銀行で金を借りていたけど、去年、一昨年くらいから経営がうまくいかずに、常にお金がないと話していた。波があって出航をやめた時も社長にはなんで出さないんだと言われていた。経営は厳しく銀行からお金は借りられないと言っていた。僕がいる間は無事故の会社だった。室内船は乗船時はライフジャケットの着用義務はない。
知床岬コースは長いし人気のコース、社長が変わってから4月からやるようになった。当初は4から5月は風が冷たくしけるため、6月まで運行していなかったコース。熊がほぼ見られることや、見られるの?みたいな時間が長いコースであることから人気のため、他の会社もやってるし、ゴールデンウィーク中にも出すように変えたと。今回の遭難では26人が行方不明になっていて、24日に乗っていたとみられる10人の死亡が確認され、25日午前新たに子供1人の死亡も確認されました。地元の斜里町、斜里町でいいですかね、斜里町は両親も一緒に遭難した3歳の女の子をと発表しています。海上保安庁は捜査を続ける一方、業務上過失往来危険などの疑いを視野に調べを進める方針です。まあ以下続くんですけども、これくらいに、あ、以下は続くんですね。なんともね、なんともこれでも誰に責任を取らせるとか言うてもね、船長さんってもう生きてどこかでうろうろしてるんやったらいいんですけど亡くなってるわけでしょ。だから責任とか追及できひんのちゃうんかな。で社長がね、ちょっと波があるのに出せって言うたんやったらね、これは社長の責任とは分からんけど、船長の権限があって、船長が出せって言って、あ、出すって言って出して、ほんで帰らぬ人となったわけでしょきっと。そうなるとなん知らんやんと、誰か責任取んねえったって、そうなんね。まあただあれですね、この話をこの北海道放送の記事を見ているとですね、もうちょっと慎重にやっていれば避けられた事故ではないんかなという気はしてきますね。だからなんかこう36人ですか、あの方が本当になんかお気の毒で、いろんなエピソードがこう書いてありましたけどね、若いカップルもいたそうでございまして、なんともね、これでもあれですね、社長がなんかこれ今後責められそうですね、この記事を見ていますと、痛ましい話ですけども、まあ、誰かにやっぱしね矛先が向かうわけでございまして、こんなんどれくらいの保険が入ってるんでしょうね。十分な保険が入っていればいいですけど、また保険も降りるんでしょうかね降りればいいんですけど、降りないとどうなるんでしょうね。この運行の会社がね、普段から社長はお金がないないなんて言うてるんであればですね、十分なそのどう言いましょうね、保証ができるとも思えないですよね。いやーこれなー、ほんまにな、なんかいいニュースないなと思って、佐々木朗希選手がなんか登録取る決心だったらそうですね、なんでやろうっていう、なんか疲れが見えるとかっていう話だったら、なんかまあそれはあんまりええ話じゃないし、最近ええニュースないやんみたいな。で、小室さんが不合格になって以来ですね、なんか知らんけどですね、なんかいいニュースがないやん、小室さんのせいちゃうねんけど、はい、まあ、そんなんね、私が言うてもしゃあないですね。こう家族のね、悲嘆の声が記事になってるわけでございまして、いやあ、なんと申しましょうか、本当に避けられるんであればね、避けたい事件とか事故なんでしょうけどね、まあ、過失がどれくらいあるのかっていうのは、これから議論になるんでしょうけど、まあ、ね、痛ましいなと。こうやって観光船も乗れへんやというですね、私そんなに乗りませんけどね、船なんか自分で好んで乗るもんちゃいますよ。釣り船とか好きですけどね、釣りに行くのは。でもまあ、あんま揺れんの好きちゃいますからね、どっちかというと船酔いするタイプでございます。大きな船には別に安心して乗るんですけど、ちっちゃな船はせいぜい釣り船かなと
という感じでございます。これ特に貼りませんので、探してください。やっぱりやったか。遭難の観光船元船長が実態証言。波があって出航をやめると社長はなんで出ないんだと叱責もという記事でございました。はい、皆さんどうもありがとうございます。